毎度ご視聴ありがとうございます。今回はアニメライザのアトリエ常闇の女王と秘密の隠れ家の視聴者の反応集をご紹介していきます。それではどうぞ。なんてことない島の、なんてことない村、なんてことない私。開幕飛躍、島スタートか。なんてことない。いやいや、ご立派なボディですわ。その太ももはけしからんな。この世の奇跡みたいな見た目しておいて、なんという言い草。ドムみたいな太ももしてやがる。そんな格好の農家の娘がいるか。太もも太くするブームのパイオニア。太ももとおっぱいが気になりすぎるわら。田舎なのん。エロアニメみたいだな。フェチに全力で潔いな。ライザのアトリエ1時間スペシャルか。ゲーム通りの背景してたな。オープニングから太ももよき。いきなりエロいわら。カメラアングルが意図的すぎる。オープニングからすでにライザちゃんの無知太力が天元突破してやがる。太ももアニメ始まったな。太ももアップにこだわりを感じる。ムッチムチやで。太ましい。大根に層を超えたな。パンパンやなわら。異世界の丘か。その服で農作業するのかかっこ困惑。グリリバ。ビビッドアングルの正当なる後継者。農作業の格好じゃない。お父さんイケボすぎる。麦の気持ちになってごらん。麦かっこどうせ俺は食べられるんだ。魔石の森わら。ベタやな。急に意味深な歌が出てきた。おねしょた。古代語か。英知なことが書いてある本だったりして。なんやこいつ。こいつも結構ふざけた格好してるなわら。ガチムチ。腹筋 6LDK。肩にちっちゃい重機乗せてんのかい。日課の剣の素振り。シコシコ。まったくけしからん。けしからん太ももだ。ダール。ローアングル多いな。島の外に出たいか。お尻が重そう。自分の荷物持たせておいてせかすなわら。冒険の旅に出よう。なんとなく鈴宮春日みたいな感じがある。冒険心に火がついた。一晩寝てちんか。性転換するの？ライザちゃんはおしまい。帽子かぶってない方が可愛いんだよな。異世界沼津とは逆の始まり方だな。海が気に実ってるのか。ケツみたいな太ももしやがって。パッツンパツンですなわら。太もも太い。小舟で当たって砕けたらあかんわら。アガーテ姉さん。説明台詞多いな。いろんなキャラがどんどん出てくる。ロミーさん。実はロミー、アガーテ姉さんより一つ年上という。これ海じゃなくて湖なのか。冒険したいお年頃なのね。鈴宮ライザ。なんかちょっと春日っぽいよな。ジャンプデバイン。もっと揺らして。私たちの冒険はここから始まる。一方その頃、クラウディアお嬢様は行方不明。誘拐か？なんだ、いつものことか。いつものことなら仕方がない。魔物が出る森。大丈夫。それはフラグ。探索シーン。ここからダイジェスト。メガネメガネ。目をさんにするべき。川に落ちた。濡れすけがみたい。最高の結末を夢見て。見たことないキノコ。大きいカッコ。見たことない大きいキノコかっこいいミシン。草むらがガサガサ。魔物か？親方、やぶから女の子が。魔物出る？ゴブリンか？どんな凶悪な魔物かと思ったらまさかのスライム。スイちゃんかな？リムルかも。ご、はん、だよ。ダダダダン。戦闘に突入。イガブリ攻撃。海投げ。攻撃がしょぼいわら。あの海爆発したりしないの？ただ当てるだけ？逃げなきゃならんほどか？とりあえず自己紹介。初めての冒険でかっこ迷子の？商人の娘を保護して連れ帰る。初めてのお使い、みたいな。もう帰るんかい。冒険って日帰りで帰ってもいいんだ。小学生かよ。帰り道の方向バラバラ。青爪草。素材か？錬金術の素材だな。押し花知らないとか。まるでピクニックだな。いや、皮肉でもなんでもなく。クラウディアちゃんめちゃ可愛いっすね。なんか出た。小妖精。ちょっと宇宙人みたいだな。フェアリーサークル。ミステリーサークルかな。こいつ酔っぱわら。その格好は見かけ倒しか。少しは実力見せろう。戦闘しょぼいなわら。そんなんじゃ実力なんて認められないぞ。がたい言い割りに弱いわら。助立ちごめん。強い。一撃。小さなタール。やべえわらわら。爆発したわら。おいおい瞬殺じゃねえか。オーバーキルやろわら。あれが強い。その程度でよくこんなところまで。それな。ほんとそれ。バイブリ誘導矢印ほんとくさ。ライザ？順次は、一目惚れ。落ちたな。早く傷の手当てしろ。薬も持ってなかった。グダグダすぎる。よく治る傷薬。一瞬で治りすぎー。魔法のお薬。小林製薬です。すげえ。魔法使いかっこ30歳以上童貞。錬金術師です。お尻。プリケツ。シリアングル。モリッツさん。声の大きい人。村の顔役。お水持ち？ダムか。水源どこ？
水出すぎだろ。お水持ってる人が一番偉いのか。行ってよかったよね、冒険。大人と一緒に行ってきちんと教えてもらえてたらもっと有意義な冒険だった。胃の中のカエルが大会を知ることができた的な意味ではまあ。周りの人に迷惑が。こいつボスの声ってグエルか。正論で殴る DV 男。これはにクール目でボス逆回があって成長するフラグだな。グーの根も出ない。でかい。え、錬金術に出会えた。そうして人体錬成に手を出すか。剥がれんやめろ。弟子にしてください。教えを請いに来たか。私は今忙しい格好寝そべりながら。その本は貴重な本だったか。当たりかもしれないとは。今なんでもって。エロいこと手取り足取り教えてほしい。錬金術は教えられない。素質があるかどうかお試し。ではまず服を脱ぎます。ぐへへ。ここで薄い本展開。ではまずこれを取ってこい。その草なんの草？それうちの庭に生えてるわ。ヨモギかな？素材集めは基本。家借りたのか。これでいつでも会えるかっこいいミシン。魔石の森勝手に入ってもいいのか。クリスタルがいっぱい。この森、素材の宝庫だったりするの？取りすぎ注意。乱獲は良くない。赤ちゃん錬金かま。謎の液体スープ。中和剤。試験管ごと放り込むなわら。なんか雑わらわら。試験管ごと入れたらガラスが割れるんじゃ。試験管の瓶がもったいないな。試験管ごと鍋にぶち込んでて草わら。そもそも何を中和する薬なんだよ。そういう世界観だからしゃあないわら。なんか出たわら。なるほど、わからんわら。相変わらずの雑錬金。錬金釜がすごいのはわかった。素質があれば簡単にできる。これ素質必要か？実践あるのみ。ぐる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 。ねるねるねるね。素材を入れて混ぜるだけの簡単なお仕事。でけた？超簡単。合格。楽勝だったな。新米錬金術師。国家試験とかないんか？第一話終わった。まるで太ももの擬人化。ニーソックスをむっちり太ももで虐待するアニメ。太すぎる。少しはライザップしろ。こういうリアリティのある女体がもっと評価されてほしい。いやそれにしても太い。太くねえって。なんだこれは。なんてハレンチな太ももなんだ。スケベ錬金術師。乳、尻、太もも。すべてが詰まったアニメだったね。全話1。1話全。エンディングがど真ん中のド直球で草生えた。これは間違いなく大谷翔平級アニメ。今季トップバッターが太ももアニメとは。ヒロインキャラの獲物がフレイルってなかなかない作品だな。フレイルってなんぞ？と思って検索したら、もともとは農具で、穀物の脱穀に使われていた穀竿が原型となっている。ってあって、なかなかどうして説得力のある獲物で感心してしまった。刃物は危ないからな。剣とか槍だと子供が真似したら大変だ。シナリオはシャナの作者？期待してよいのかな？これなんて春日？ライザの太ももより胸に目がいってしまう。ライザの太ももだけじゃなく胸元もエロい、ハーハー。こんな女子が近くにいたら男どもはたまらんだろうなわら。スタッフさん、太ももアニメ全力ありがとう。エンディングの潔いまでのあざとさに拍手したいわ。特定の層に訴える神作ですな。何はともあれいい太ももでした。最高の太ももアニメだう。はい、というわけで今回はここまで。皆さんはどうでしたか？この動画を面白いと思った方は高評価ボタンをお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。